じゃあ改めまして、すいません、今日今からちょっとぼちぼちライブ始めていきますんで、まあサッカーするなり、お酒飲むなり、もう好きにしていただけたら、もうほんまに本望でございますので、改めまして、ブギマルって言います。今日ほんまよろしくお願いします。もうほんま好きなようにしといてくださいね。こっちも好きなように楽しんでいこうと思ってますんで、今日はめっちゃいい。甘すぎる。1対1するのも自由、お酒飲むのも自由ということで、俺はレモンハイトリスをいただこうと思います。乾杯。はい、ブギー。この空間最高だ、最高だ。本当にきっかけ作ってくれて最高だ。ありがとうございます。いろんな夢が叶う空間、いろんな夢が叶う瞬間、サッカーやってきてて本当に良かったって思いました。今日改めて音楽やってて本当に良かったって思いました。今日改めてありがとうの気持ち全部込めて、今日この何分間に注ぎ込みたいと思います。 AOGOL コール、本当にありがとうございます。うー、あいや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 、さあさあ、we'll be right back.
このもうサッカーの1対1をしながらやるっていうのめちゃくちゃ新鮮でやばいです。おーい、ウィーン、フィジカル大事か、フィジカル大事、もフィジカル大事、もうあれかね、やっぱ遠慮しようかな、赤いのに行けよ行けよ、1秒押さえていい、三遊亭翔太、三遊亭駅群人間亭馬太郎吉村翔太先生部長生きていってわし、ここで真打ちに昇進、ここって真馬小金井の風、ここって馬翔、ここって金馬柳屋小三郎、柳屋陣五郎、隅田川抜石えよ戻って柳屋陣五郎、えよ戻ってここって真馬、えよ戻ってここって金馬、その後やっと五代目古今亭新章。そうでしょ、これ実は古今亭新章さんっていう落語家がいて、僕めちゃくちゃ落語が好きなんですけど、この人16回今名前を変えてようやく古今亭新章さんっていう人になったんですけど、で、まあ、その16個の名前を今ひたすら言ってたんですけど、これ実は運を変えるみたいなのがあったんですけど、大体の名前変えた理由が借金取りから逃げてたっていうあれで変えてたんですけど、その古今亭新章さんっていう、落語家のエピソード、七転び八起きなエピソードを、ちょっとお話しますんで、ゆっくり聞いといていただけたらと思います。聞きながらやってくださいよ。どうにもならないうちにどうにもならないやつになっちまう、まあビルマからハンカチを懐に刺すしまっちゃあんがもうあんたも根っからの学人気だね。その結果悪そうなやつは大体友達、小学校4年で退学、小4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 って退学するんですね、この古今亭新章さんっていう方は。小4で今まで考えたらありえない落語家になって土佐回りしながら着いた先は掛川、果てまあ暑いな炎天下、ふうあそこの宿まで県電波、おお客さんお一人ですか、おお一人だよ、ご飯にします、お風呂にします、あどっちもします、あどっちも飯も食ったし風呂は入ったし、うんしかし金がない、おおおたくすまんがなんだな、お東京のもんなんだがな、金がないんだが貸しててくれないか、ノーマニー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 ほんまにノーマニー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 。この新章さんっていう方が落語家になってからもう金がなくて、宿行っては無銭飲食、無銭でなんとかやり過ごしてたみたいなんですけど、その新章さんも戦時中太平洋戦争真っ只中に満州に行けへんかと、で落語をするだけで、お金も酒も自由にできるから、満州戦時中満州行ったらどうやっていう時のエピソードをちょっと言いたいと思います。太平洋戦争真っ只中、うちに酒はまだあったかな、尽きた頃好きなことやりながら酒が飲めるってことで、満州に疑問何の疑問も持つことなく、ただ日々を疑問、感染をそのまま敗戦でやってきた波はでかいぜ、死がすぐそこにある世界で、あっちもこっちもまさに地獄絵図、落語って何、笑うって何、生きるって何、失望と絶望の狭間、頭にふっとよぎった死の選択、目の前にとっておきの7本に持った、死ぬ気で開けた6本も飲んだ、仲間に起こされ意識戻った、ぶっ倒れとったが命残った、その後日本に帰国、次第に古今亭新章の広がる魅力、対戦をそのままに生きる、何回でも転んで何回でも起きる、7回転んでも8回で起きるのはず。この戦時中、そう落語が好きで落語が酒が飲むけど、戦時中命の狭間をいろいろ見てきて、けど辛いけど7本のウォッカがあって6本一夜で飲んだみたい、もう死ぬ気で行ってけど仲間に起こされて、けど
僕はやっぱり落語をやりたいということで、日本に帰ってからも落語を続けて、古今亭志ん生さんっていう方は、まあ今、名人と呼ばれる方までいたんですけど、まあ僕はまあ古今亭志ん生さんという落語家が好きなんで、まあもしよかったら皆さんもまあ一回調べてきてください。まあ古今亭志ん生さんっていう、落語家がおりますんで。刺し方。I and I。別に自分を崇めるわけでもなく、自分がすごいとか思ってるわけでもなく、けど結局できることって何？自分自身、自分自身、結局そこにたどり着いた。特に最近落ち込むこと、悩むことめちゃくちゃ多い。甘えたの長男坊、何をやっていいかわからないけど、まあこれしかない。何にも見えてなかった。目の前にあることに精一杯だった。せかせましてゆとりがなかった。どこかスローライフ、味わう暇もない。毎日課せられる日々の課題、やりたかったことがいつの間にかやらされてる。つかない折り合い、イライラが飛び交ってる。誰かより勝ってる、誰かより劣ってる。何を焦ってる、あいつはいつも輝いてる。開くの楽になる SNS、 出せばきっと楽になるよ SOS。 自分がこんだけ頑張ってるのにって劣等感に押しつぶされて自信がなくなってく。なんてことない、日が続くことに手を合わす。ああでもない、こうでもない、日常囲んでチャンス進んで、ちょっと進んだ分ちょっと進んで、クイーンとやる一杯がやけに染みて、焼け石に水でも窓開けて月見て、今日逆上がりができたよなんて聞いて。人と比べる苦痛、常識が窮屈、みんな同じじゃ退屈。背伸びせずありのままが普通、誰だって隣の芝生がブルー。人と比べる苦痛、常識が窮屈、みんな同じじゃ退屈。背伸びせずありのままが普通、誰だって隣の芝生はブルー。私よりあなた、あなたより私より I and I。 あいつのものまで俺のもの、捨てろジャイアンのマイ。自分にできることって何？いろんな役割自分にできることって何？それだこれだ、あれもこれも、それもそう、あれもそう、これもそう、それもそう。発想発想変えてみよう。発想発想はっきり聞こえてくる。朝一番の鳥の声、夜の静寂に変えるの合唱。すっきり明確、やるべきこと、種まくのもそう、吐き割るのもそう。この音にのけてラップするのもそう。ポーズもたまには屁をこくもの。あの人がこうでもこの人がこうでも、天と地の間に挟まって問う。自分がこうって方に挑もう。先手必勝どっち必勝、道は四方八方発想転換。立ち分次第ってこと。ファットマインド断捨離、朝には降り注ぐサンシャイン。仕事があることに感謝、日々の課題どんどん濃い、大きにバイトあり。普通って最高、さあさあ行きましょう。その扉開いてみましょう。人と比べる苦痛、常識が窮屈、みんな同じじゃ退屈。背伸びせずありのままが普通、誰だって隣の芝生はブルー。人と比べる苦痛、常識が窮屈、みんな同じじゃ退屈。見せずありのままが普通、誰だって隣の芝生はブルー。私よりあなた、あなたより私より I and I。 あいつのものまで俺のもの、捨てろジャイアンのマイ。今日は本当にありがとうございます。いい一日になっております。そして今宵まだまだいい一日になりそうです。I and I っていう、まあ、I つながりで次
アイシンクスっていう曲をちょっとやろうかなと思います。これはなんか沖縄の久高島っていうところに旅をしてる時に作っ、まあ、できた曲なんですけど、神の島って呼ばれるところがあって、でそこで、まあ、小学生がサッカーをしてて、ちょうどそんな感じ、ほんま路地ぐらいのスペースでサッカーしてる時に、なんとなく、まあ、僕もサッカー好きなんで、まあ、一緒にサッカーやろうかとか言いながら会話もしながらサッカーを1時間ぐらいしてたんですかね、してたらだいぶしてたんですよ。だいぶ技出し合ってもうってだいぶしてたんですけど、でとか言うしゃべってたら、まあなんかその千葉で関東、ちょうど関東大震災があったちょ、翌年ぐらいやったんですけど、まあなんか千葉から被災で行ってるみたいな感じで、その時にちょうど10年前ぐらいだと思うんですけど、テレビもその久高島っていうところは本場の離島やったんで、なんかちゃんと日本代表の試合とかがそれこそそんなやってないけど、僕は千葉に帰って大学にサッカー、大学でサッカーやってとかいうバイブスとか、今の日本代表のサッカーどうなんですかとか、いろいろ聞いてくれるその少年に感化されて作った曲、まあ、いきたいと思います台通れるくらいの路地に少年一人、サッカーボールを蹴っては遊び、ライトに照らされ澄んだ瞳、気になってパスをもらい、技を出し合うなんか懐かしい。1時間した頃スローダウン、立ち話でバイブス交換、小学校の調子はどうなん、ここはずっと育った地元なん、今は小学校放射能が大変で避難してるんです、僕は将来千葉に帰ってサッカーがしたいんです。笑顔で話す少年の満ち溢れた期待、情けないが返す言葉見つからない、時間が経つにつれ薄れてく記憶、俺が今こんなこと言ったって無力、って言っても何もしなけりゃ変わらない、誰も忘れないために伝えたい、大人の犠牲になった子供が笑顔で大人を救うなんておかしいと思えへん、大人は子供が笑ってまうぐらいもっともっと笑っといたらへん。 I think you thinkバカ現地急時速の時代、今は恐れてた不足の事態、自然は真相を残し築く未来、実りから種に新しい期待、人が改良し変わる細胞、立憲にまみれ溺れる才能、病気に強くて均等な野菜、綺麗に作られり味がわかんない、一人一人変えてこや意識、大手やスーパーには出せない美意識、海外対外わびさび足りない、職人の匠には悪いが勝てない、小さな島にある春夏秋冬、旬を取り入れた田舎の厨房、おばあちゃんがつけた最高のぬか漬けを残したいと思うから、俺は歌うねん。人がどうのこうの、あやこやどうのこうの、人の子がどうのこうの、あやこやどの子もあの子も、ならうちの子もどうもどうも、言う前に会話せ自分の心と、ああ言えばこんな風に思われそう、こう言えばあんな風に思われそう、本音建前で飾られた世界の真ん中で愛を叫ぶなんて、なんてなんてつらい、本音疲れたら本音も呼んで、人とちゃうとかええねん、みんなと同じ服着てるから安心、メディアが映すのはいつも同じワンシーン、
植え付けて洗脳生まれる常識調子になんとなく合わせていく調子に。えよ、今日は本当にありがとうございます。こっからまだまだ楽しんでいきましょう。今は一人の意見が大切、賛成とか反対、正解とか正解、何を信じていいのかわからない。メディアは本当のこと言わないけど、バビロンのせいでばっかしてない。自分で考えるしかない。 I see信じていいのかわからない。メディアは本当のこと言わないけど、バビロンのせいにばかしてない。自分で考えるしかない。 I see さっきの続きなんですけど、もし久高島の少年と出会ったら、多分まだサッカー好きでおると俺は信じてるんですけど、東京にこういうコルっていう最高の場所があったよっていうのと、ドラゴン久保っていうのはやっぱり結構半端ない人だなっていうのは絶対に伝えようと思います。えよ、なんかもう今日これやるつもりでも何でもなかった曲なんですけど、今日も今楽しくなってきたんで、今の気持ち全て吐き出したいと思います。別にある言葉じゃなく、今この今日ここにたどり着いた感覚全て、営業フリースタイル、そこでサッカーやってたような感覚。今日はキューブのいろんな人とも出会えたことに、まずは一発感謝。G.O.L. 今日ゴール目指しながら出発できることにも感謝。電車に乗ってやってきて、ここはっていうか、そう、井の頭公園、実は僕ろくでなしブルースがめっちゃ好きでした。だからここで戦ってたあの名シーンや、この名シーンを探りながら出発。Hey yo, 旅は珍道中、行きまず新幹線乗り間違える。それでも出会えた DJG、 それで旅立つことができて、ここ感謝。いろんなグルーヴ、これは今の自分の言葉、今しか話せない。明日になればきっと変わるよ、けど今日は本当にありがとうって言いたい。言いたいことなら山積み、人生なんて本当山あり谷あり、谷底って思ってても、今日みたいな素晴らしい日がある。きっかけ作ってくれた皆様、難なく来てくれたあなたやに感謝。 Hey yo、 ここはまた来たいと思ったな、思い描いたイメージと実像。 Hey yo、 それを行動に移す、地に足ようやくついてきたかは知らんが、今とてつもなく楽しい瞬間。今の瞬間、この瞬間を紡いでいくだけの人生、バラ色なんてほど遠いけど、今日はほんとチューリップのように、赤白黄色、本当に楽しいなって思ってるってこと。今日はとことんじっくり煮込んだスープよりも今フレッシュな空間。言えばさっき炭塩と塩いただいた、そう、1週間前に作り上げた塩、雑味があっても本当ありがとうって思える。ここでエールとかじゃなくてベール抜きながら、夢とイメージと現実噛み合わせながら、今日もいける、乗り切る。いい波も悪い波もいろいろ乗り切る。へよ、それでこそとかじゃなくて、今そう、ここでこそと抜け出して、ションベンの後ろ姿もそれはそれでいいってこと。いろんなことありがとうってこと、音に乗っけながら伝えます。はじめましての皆さん、そう、手拍子もめちゃくちゃ嬉しい、喜怒哀楽いろいろあるけど、楽ばっかりじゃないから楽しい。酒造りまだまだ若い、日本酒持ってきたんで、皆さん後でよかったら皆さんで飲みましょうね。今日は本当にありがとうございます。 Hey 最高最高、今
の気持ちが最高。へよこの空間瞬間、夢に描いてたプラン。いろんなバタバタ、ピタパタしながら、でもまあいいや、気晴らしにまたここに来たい。いろんな人と会いたい、会いたい人と会える、素晴らしいここの景色、私忘れない。そう、そこでリフティングしてるとか本当に最高。イエローカード全部掘ってさ、今日は体調とかないからさ。Hey yo, いろんな微笑ましいことなりながら、この音は鳴り止まない。いろんな形、いろんな愛に包まれながらの形。話が長くなったけど、この曲でありがとうってただ伝えた。いいー、ありがとうございます。本当にありがとうございます。これ次の最後の曲になろうかなと思うんですけど、この次のジンガーっていう曲で、このまあ、サッカーのことを、まあ、僕その前サッカーが好きなんですけど、サッカーのことをひたすら言ってるっていう曲をできた時に、ゴルフさんに、すいません、こんな曲できたんですけどっていうとこから、このユニフォーム作っていただいたりとか、こう T シャツ作っていただいたりとか、今この空間を作っていただけるきっかけになったんですけど、はい、でいいんです。Bye. Bye. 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 B
コロンビアのサバサバサバI got the free.